これ本当にお餅？僕はいきなり和菓子ブランドを立ち上げる R1 チャンピオン。さあいよいよ工場に山本雅美です。よろしくお願いいたします。さあしっかり着替えてよし。あ、これは中にね。まずはしっかりきれいに全身くまなくやって、もちろん手洗い、しっかり消毒、マスクをしていざ。すげえ。出来たてのお餅こんなに柔らかいの？徹底された衛生管理、皆さんの熱量、和菓子の完成度、絶対に一緒にやりたい。次回、嘘だろう？